朝生で露呈したロックダウンじゃないから保証しないという腐り切った与党議論。週刊クライテリオン、藤井聡のあるがままラジオ。この番組は京都大学教授、雑誌表現者クライテリオンの藤井聡編集長が編集長の立場から日本のあらゆる問題を評論する番組です。この週末、はい、あの土曜のね早朝というか金曜の深夜ですけど、朝まで生テレビに初めて登壇させて、ね、出てらっしゃったんですよね。うん、そうなんですよ。見逃しちゃった。あ、いやもうね、出させていただいてね、はい、この番組はうちの師匠のね、うん、西部進先生がまあ有名になったきっかけの番組で、はいはいはい、もうあの田原総一郎さんが西部先生をまあピックアップして、まあ、ぜひ保守の立場で議論してくださいなということを言いながら、まあ、始めた番組でね、僕この番組を見て、言論を始めたというかね、西部進の弟子入りを決めたんです。きっかけなんですね。そう、きっかけなんです。だからあの番組があるから今のこの僕もこの番組もあると言っても、まあ、過言じゃないんですけどね。原点みたいなものですね。そうそうそう、でそこにね出させてもらえるのは本当ね光栄やなと、はい、これ田原さんには申し上げてましたし、のプロデューサーの方にも、うんうん、本番も大変光栄ですとね、まあ、申し上げてたんですけど、どうでしたか今回ね、はい、テーマがあの激論コロナ禍国民生活と日本経済っていうね、うん、こうやつで、でこれねありがたいことにね、メッセージたくさん毎週いただくじゃないですか、はい、でこのメッセージ も早速メッセージが来てましたんで、そうなんですよ、この朝生でぜひちょっとご紹介、岡富さんからです、はい、藤井編集長現在珍しく朝生視聴中です、うんうん、なぜか藤井編集長が出演しているからです、うん、白熱して最高です。今回は素晴らしい討論ですね。財務省の古文もトーンダウン括弧笑いと括弧笑いね、この括弧笑いのところ今日はたっぷりねお話しようと、はい、まあ思うんですけど、うん、まあ、今回ね、まあ、あのちょうど今発売中の表現者クライテリオンの最新号ね、はい、孫子のための財政政策言って、やっぱりこう中央銀行の力を使って国債をいっぱい発行して、うん、政府がしっかりお金を使って困ってる国民を、コロナで困ってる国民をもう徹底的に助けるべきだと、まあ、こういうことをまあ言ってるわけですけどね、はい、まあ、この話がまあメインだったわけですよ、うん、でそれでまあ今回飲食店でね困ってる山下さんとか、で貧困者問題をねこうずっといろいろと対応されてる渡辺さんっていうのが出てこられて、まあ、そういう今国民がどんだけ困ってるかっていう話をして、でこれでこう政府の委員会とか入っている三浦瑠麗さんだとか、うんうん、それから小林慶一郎さんだとか、それから政府与党のねあの参議院議員の片山さつきさんとかにこれどちょっと何とかしようよと、はい、まあ、言うと、でそれをこう僕とか、あとそれからあの森永さんとか、うんうん、あの経済学の立場からね、はい、こういう国民を救うための財政政策しっかりやらなあかんと、でそれから野党のあの、お立場の、立憲民主党の馬淵さんね、あの、消費税減税絶対やらなあかんと、ずーっと山本太郎さんと、あの、活動されてる政治家の先生ですけどね。で、もう与党の皆さんこれちゃんとやらなあかんやないかと、こう、言っていくという回だったわけですよ。はい、ほうほう、興味深い。でね、まあどうなったかってことなんですよね。はい。まあ、僕が言ったのはですね、まあとにかく、まあ簡単なことをね、まあもういっぱい論点あるんですけど、まあ僕が言った一番大きなポイントの一個はね、はい。まあ、よその国ではもう1年前からめっちゃ保証してると。うん、この番組でも言ってますね。アメリカ、フランス、イギリス、うん、もう損したお金を全部保証してある。はい、まああるいは8割保証してあると、うん、いうことをこうやってるんですけど1年前からね、はい、日本では1年経ってもっていうか1年半経っとるわけですけど、うん、ほぼね、うん、まあ、全然保証されてんやないかと本当に、ね、はい、それ問題やろと、で数字でももう GDP へこんでる、失業者増えてる、倒産件数増えてる、自殺者増えてる、これどういうことやねんと、うん、ちゃんとやらなあかんやろと、はい、田原さんもどうなんだ、片山さんちゃんとどうするのかちょっと言ってくださいよみたいな感じでね、うん、はい、こう言ったらですね、もう与党代表です、まあ政府代表みたいな格好で出てる参議院議員の片山さつきさんが言い放ったのはね、はい、日本はロックダウンじゃないので憲法の関係で、強制的にロックダウンとかできないので、自粛の要請ですから補助金は払えないんですよ、払わないんですよこれはえ、まあ、まあ払えないんですよってことは払わへんっていうことを言って、でそれは私たちのせいじゃなくてもう憲法のせいなんですよそれは、ね、何を言ってるんですか、そうそうそう、ちょっと思考停止しちゃいますそうそう、ね、いやロックダウンじゃないから保証金払わへんで、だってことは要するにお前らが勝手にステイホームしたり店閉めてるんやからうち払わんしな、お前らが勝手に休んでるだけやからな、俺関係ないからな、
って言わはったんと一緒じゃないですか。無責任すぎます。これでね、国民がね、もう、めちゃ怒ってるんですよ。もう私もめちゃ怒ってます。でもこれね、なおちゃんも今度台本見てめちゃ怒ってたじゃないですか、始まる。これ何なんですか、これ怒ってました。怒ってたでしょ。これね、ほんま聞いてる人はね、もう、僕の友人いっぱいメール来ましたけど、テレビ殴ろうか思ったら見てた、見てましたね。ねえ、いや、本当にそのぐらいのレベルですよね。そのテレビ殴ろうかのやつが3人いましたからね。一人なくて3人いましたからね。いや、危なかったもん。いや、もうテレビ壊れるとこです。で、今日はね、このね、与党、これね、与党のね、極めて代表的な議論だったんですよ。これね、僕も、まあ、政府関係近いから、よう知ってるんですけどね、はい、今日はね、この、腐り切ってるわけですよ、この議論が。でこのね、腐り切った議論がなんで曲がり通ってんのか。で、世論の中でどれくらい議論があいつらの議論、腐りまくってんのかっていうのをね、30分たっぷり。まあ、朝生でね、はい、あの、朝生尺が短いので、はい、腐りっぷりをちゃんと話せないですか。今日ここで、ラジオでその、心の中、お前何考えてんねんと思ってた内容を一応取ろうとさせていただきます。はいはい、よろしくお願いします。はい、お願いします。聞けば、今の与党議論の腐敗がよくわかる30分、午後10時までお付き合いください。この番組は日本タクシー株式会社、大阪運輸倉庫株式会社、北港観光バス株式会社の提供でお送りします。安全、安心、快適、丁寧、4つの心を大切に1950年の創業以来タクシー事業を通じ地域社会に貢献してまいりました。自信と誇りを持ったドライバーによる伝統のサービス、女性ドライバーの積極採用、変わらぬ信念と進化し続けるサービスの創造、それが私たち日本タクシー株式会社です。乗務員募集中、詳しくは日本タクシーで検索。子供の頃、バスの一番前の座席からバスの運転手さんの背中見つめていました。大きなバスを運転する姿、かっこよかったな。そうだ、バス運転士になろう。路線、送迎、観光、多様なバス業務で安定的な収入と安心のバックアップ体制であなたの夢を実現します。ただいま正社員募集中。詳しくは北港観光バスのホームページへ。北港は北港。さあ、お送りしています、週刊クライテリオン、藤井聡のあるがままラジオ。今日のテーマは、朝生で露呈したロックダウンじゃないから保証しないという腐り切った与党議論。もうこのタイトルからもういいってなります。そう。まあ、正確な発言はね、まだビデオ撮ってらっしゃる方が見られたらいいわけですけど、はい、まあ、趣旨としては先ほど申し上げたようにね、うん、まあ、憲法の都合から日本では強制的なロックダウン命令っていうのはできませんと。だから、自粛をお願いするしかできませんと。で、自粛をお願いした以上、それを受けるかどうかは国民の皆様の自由判断であって、政府がやめてくれと、自粛してくれと言ったからといって、自粛させたわけじゃないから、だからね、結局、お金払いませんってことなんですけど。いや。払いませんってことを言ってはるわけですよ。で、だから払えないんですよ。ロックダウンじゃないんだから、その補償とかね、外国と違って日本はできないのよ。っていうね、役所の論理を言うわけです。これね、役人的にはそうなるんですよ。役人的には。でもね、いや、それは、お前らの論理であって、うん、政府がやめろって言うたら、うん、やめなしょうがないから、仲間強制と思うわけですよ。そうですよ。でね、これね、うん、白人さんちゅうか、アングロサクソンちゅうか、ヨーロッパちゅうか、アメリカちゅうかね、そういうところはこんなん言うても無理ですよ。Oh, okay, that's my choice. Okay, I never do that 自粛。I never do. I will continue activities とかって言いますよ。No matter how ですよ。もうだから、もう関係ないと。え、お前それ命令なん？頼んでんの？どっち？頼んでんの？終わったらやりもしませんよ。というようなね、国民だったら、あの、ロックダウンじゃないからお金払わないっていう論理を通りますわ。はい。ね。でもね、日本の場合は、うん、すいませんけど、ちょっとやめてもらえます？って言われたら友達でも言うこと聞いてしまうし、うん、ましてやお上から言われたら、うん、これはもう事実上天の声のように響く歴史があったわけですから、うんうん、だからこれは事実上命令だと受け取ってるわけですよ。いや、もう、そうですよ。そうでしょ、うん、で、実際みんなもうめっちゃ閉めてますよ、店。閉めてます、うん、で、それでもうステイホーム言って8割家にいなあかんって散々言ったじゃないですか、みんな家、うんうん、ね。で、星野源とか家で踊ろうとか言って踊る時も家でそんなんやったりとかしてね。
だから、事実上の命令として機能するわけです。擬音ももうガラガラでしたし。そうそう、そうでしょ。だからね、うん、それはね、単なる奇弁なんですよ。うん、単に法的にはそうかもしれんけれども、事実上これはロックダウンなんですよ。うん。うん、そう考えます。それでね、だから国民の方は、ふざけんなお前と、それやったら最初からそう言えよと。うん、こうなった。いや、確かに。わけですよ、うん。でね、それでネットのツイッターとか見てたらね、いろんな声があってね、はい、こんなんなんです。はい、片山さつきの国民を助けないためのへりくつがむごかったですね。マジ吐き気がします。うんうん、片山さつきは国民の敵。絶対に許してはならない。いや、この発言はもう敵になっちゃう。ね、これ僕の意見ちゃいますか？これツイッターの意見を紹介してるだけですからね。はい。この放送を見ていた人の大多数は片山さつきにブチ切れてたはず。国民の窮状に微塵も目を向けていない片山さつきをどうやったら落選させられるのだろうか。うん、こんなこと言ってる人もいるわけですよ。はい。これ僕の意見ちゃいますよ。これ、紹介してるだけですからね。はい、入れた人は入れたらいいんですから、それは、うん。日本の政治家のほとんどは国民の命を守ろうなんて、これっぽっちも考えていないことがよく分かった。はー。これ、片山さつきさんのせいで、よその政治家も迷惑を被ってるってことですよ。本当ですね。言うてみたら。うん、でも、自民党のせいで、よその党も迷惑かかってるっていうことですよ、これ言うてみたら。もうこれ政治家って一口になってますからね。政治家って一口になってますからね。で、さらにね、自民党に対してもこれね、哀れみの声があるんです。昔の自民党議員は、あそこまで無理な政府擁護をされることはなかったと思います。だからもう、とにかく、もう二階さんやら菅さんやらのことを考えてるのか何し考えてるのか知りませんけどね。もう、弁護しまくるわけですよ。詭弁であろうが、もう、嘘であろうが。はい。もう理屈なんか度外視して。っていう風にこの人思ってるってことですよ。これ言っときますけども、紹介しただけで僕の意見じゃないですかね、はい、一応ね、はい。紹介したってことですからね。全文は僕の、ツイッター見てくれたら、そこにもう、ブワー書いてますからね。ちなみにもっとひどいのもいっぱいあったんですけど、うんうん、ちょっと放送するのきついなと思って。うんうん、それはまあ、あと見てください。まあ、詳しくはね、ツイッター見ていただいたらと思うんですけど、はい、これ本当にね、うん、もうめちゃくちゃなんですよ。いや、うん、こう、皆さんがこう、うん、切れてしまうっていうことも分かりますよ。いや、ほんまにそうなんですよ。うん、実際だって、その、うん、命令じゃないって言われても、その、お店を開けてたらね、うん、罰金払わってくださいとか、今はね、今はね、もうあったじゃないですか。うん、そう。それで、命令じゃないって。そう。どういうこと？あれはね、過料なので、うん、過料っていうのは行政指導に従わなかったことによる、うん、まあ、罰金のようなもので。あ、だから、命令じゃなくて。刑法じゃないっていう論理なんです。ええー、刑法になると、これは命令になると、はい。行政指導に従わなかったことによる、うん、っていうことなので、これ、罰金と過料は違うってことですけど。でもね、今やもう行政から命令が出たりとかしてるのもあるんですけどね。中止命令とかっていうのもあるんですけど。はいはいはい、まあそれでまあいろいろ裁判があったりとかしてるんですけど。うん、だからね、まあそれは法律の論理であって、我々この日本社会の論理とずれまくってるんですよ。うんうんうん、でそのずれを利用して金払わんようにしてるってことなんです。ええー、何それ。だから、自粛って言うてた金払わんで済むけれども勝手にこいつら自粛しよると、はい、これ安つくやんけってことなんですよ。うわー、ちょっとムカつくと思ってるってことやろお前やと思ってみんな切れてるわけですよ。うんうん、ね、うん、でまあいろいろひどい発言があったんですけど、これもねちょっとイラッとした国民多かったと思うのがね、うん、僕が最初にねレストランの方とかすごい困ってると言ってるわけですよ、うん、はい、でどう困ってるかって、日本とアメリカどっちにも店持ってるんですって、山下さんという方、うんうんうん、で、日本は全然お金配られへんけど、アメリカもジャブジャブお金来てるわけですよ。あー。アメリカの方が助かってるけど、日本ではもう全然お金来ない。もう違いを本当に肌で感じてる。肌で感じてる。これもうどうにかしてもらわないよと。こう言ってるわけですよ。はいはい。それで、僕も、いや、これ、こういうことなんですよと。で、ルクデウンジネインディケレとかって言うでしょ。いや、そやけど、そうかもしれんけど、僕の交通行動データを見るとね、去年の4、5、6月は、アメリカよりも日本の方が活動を抑制してたんですよ。自粛のレベルは日本の方がひどいんです。そうだったんですね。ってことは、レストランのお客さんは日本の方が少ないってことなんですよ。うん、はい。いろんな経済活動の停滞は日本の方がひどかったってことなんですよ。うん、だけどロックダウンじゃないからっていうだけの論理でお金払わへんと。それおかしいやないかと。おかしい。これね、こう、言ってたらね、いや、私たちだってちゃんと話を聞いているんですよと。こういう球場に、これも趣旨ですよ。今あった具体的なセリフはビデオかなんか見ていただいたらいいですけど、うん、こういう球場を私たちにもうよく話を聞いているので、国民に寄り添うように制度を変えているんです。え、いつ変えているんです。ってこう言ってるんですよ。まあまあね、うん。それ聞いてね、こういう言い方したんですよ。いや、
僕はね、おたくらが何にもしてないなんて一言も言ってない。うん、まあまあ、頑張ってないともよ、まあ言いません。うん、やってる。けれど、よその国と比べてこんだけ違うんやと。うんうん、全然違うんや、言うと。いや、だって日本は憲法の関係でロックダウンできないんだから。これなんでおかしいのか、改めてもう一回言うとね、これは事実上強制であり、ロックダウンだと。建前上自己判断になっているが、政府が要請すれば店は閉めざるを得ないし、多くの会社も自粛方針を社員に強制しています、うん、我が京都大学だってゼミやるなとか、うん、授業はリモートでやるとかで命令されるわけですよ、はい、いや政府の自粛要請で勝手にうちの大学の総長が決めたかもしれんけれど、事実上そうなるんですよ、うん、だからこの政府の発言というのがどういう影響を持つかという実態的な構造を見たら、これは事実上のロックダウンだってことですよ。でね、これは要するにね、菅政権の方針なんですよ。なんでかって言ったらね、覚えてます？菅さんになるときに自分の政治的な座右の銘は何かって言ったらね、自助、共助、公助であります。その三つ言ってました。いや、政府のリーダーが自助言うか、お前と。はい、そうです。これ要するに自助せえって言ってるわけですよ。はい。自分でなんとか。自助でどうしようもなかったら公助やったらええと。それで結局片山さんなんかも、いや、生活保護があるんだからってこういうわけですよ。で、生活保護はどうたらこうたらでって言ったら、いやでも西成とか行ったらどうたらこうたらとかって、もうさも不正受給してる奴がいっぱいおる国民が悪いとかっていうようなことを示唆するんですよ。もうこれを聞いてイライラしてる国民もいっぱいだと思いますよ。はい。だからね、もうこれ菅内閣の方針だって、菅さんだって生活保護って言ってるんだからね。うん。だって生活保護制度とかあるんだから、それでやったらええないかと。別に補助なんせんねえねえと。いうのが、これ政府の論理なんですよ。へぇ。もうね、もう許せない。ねえ。もうめちゃくちゃ。本当にそうですね。もう、ほんまに。でね、これ、だから、言ってみたら嘘ついてるのと一緒じゃないですか、政府は。はい。騙してるっていうか、詐欺してるっていうか。いや、自粛要請だから変えなくていい。そんなん今更言われても。そう、だって命令みたいなもんとして思ってるんですよ。いや、そんな私言うてません、うん、騙したのね、あなたみたいな感じにこう、まあ、なってるわけでしょ。はい。もうね、こんなことしてるとね、もう国民はね、心がささぐれ立ちます。ささぐれ立ったらどうなるのか、聞いてもらいましょう。尾崎豊で、Driving All My。ワン、ツー、スリー、フォー！週刊クライテリオン、藤井聡のアルガママラジオ。ポールトレーラー車、ウィングトレーラー車、パワーゲート車、ユニック車、箱車、冷凍車、どんな車か想像できますか？これは大阪運輸倉庫グループが保有する車両のほんの一部なんですって。多彩なお客様のニーズにお応えするため、これからも倉庫と運輸の業務に邁進していきます。人と人を心で結ぶ総合物流企業、躍進する大阪運輸倉庫株式会社。だから私は日本タクシー。ドライバー経験者の私が日本タクシーを選んだ理由、1950年創業の安心の歴史と実績、2頑張り次第で高収入も目指せるシステム、3時間を選べる4つの勤務スタイル、4地方からでも安心のお住まいあっせん制度。はい、日本タクシーです。さあ、あなたも一緒に。詳しくは日本タクシーで検索。尾崎豊でドライビングオールナイトお届けしました。まあ最近ちょっと尾崎豊がちょっと増えてきましたけど、尾崎さんフィーバーですね。尾崎フィーバーちょっとまあ連続で連チャンになってますけど、はい、これね、85年僕が17歳高校2年生の時の3枚目のアルバムで、僕は発売日を待ってすっごい楽しみで、イコマのちっちゃいレコードリリーっていうちっちゃいレコード屋に予約して、はい、もう買いに行った覚えてますわ、でこれ壊れた扉からっていう Through the Broken Door っていうアルバムからで、これ要するにね、絶望的な日々をこう歌ってるんですよ。もう誰も信頼できなくなった現代人をこれ歌ってるんですよね、うん、これね、始まりはこうなんです。さまうように家路をたどり、冷たい部屋に転がり込む。脱ぎ捨てたコートをしのけ、ヒーターにしがみついた。この部屋にいることすら俺をイラつかせたけど、疲れをまとい、闇、床にへばりつき眠った。もうなんか、絶望的じゃないですか。うん。もう何にもない。でも、何にもないでしょ、この人。で、街で働いてても、別に、もう何にもないんですよ。絶望的な日々がこう続いてるんですよ。で、もうしょうがないから街に出るわけで、そっと。そしたらね、街角の白い街灯がとても優しかった。負けないでって囁く、あの子のように見えた。うん。で、あの子はもういないんですよ。
いないんですよ。もうだから街に出て、街の明かりだけがちょっと優しいなと思うんです。もうしょうがないから、バイクに乗るんですよ、この人。はい、街までのハーフマイル、アクセル踏み込む、スピードに目をやられ、退屈が見えなくなるまで。少しぐらいの時を無駄にしてもいいじゃないか。色褪せた日常につぶた、つぶやく。俺にとって俺だけが全てというわけじゃないけど、今夜俺誰のために生きてるわけじゃないだろう。うん。もう、大好きなんですよ、このくだり。で、行くあてのないドライビングオーナイト。慰めのないドライビングオーナイト。もうだからもうこうなるんですよ。だってね、政府っていうのは国民とっての親でしょ、はい、で親にもう見捨てられてる状況なわけですよ。うん、でね、今やもう与党に誰も反抗できないわけですよ。でね、菅さんはこう言われてるんですよ。菅さんが総理を続けてほしいと自民党議員のほとんども思ってないんですよ、今。だけど菅さんは総理を続けるだろうと。なぜかというと、オリンピックはなんとか成功させるだろうと。そしたら金メダルを取って国民がわっと人気がちょろっと出るだろうと。そしたら、総選挙を10月にやったら、もう自民党やっぱ勝っちゃうだろうと。で、総選挙で勝っちゃったら、菅さんの菅おろしってできなくなるから、あと3年間菅総理が続くってことになるだろうな。菅さんなんて嫌なんだけどな、と自民党議員の多くが思ってるんですよ。野党議員はもちろんなんか自民党を変えたいと思ってるけど、そんだけの力はない。でね、こんなひどいことに片山さつきにどんだけ言われても、ツイッターで腹が立つって言うぐらいしかできなくてね。で、結局政治も何にも動かない。まあ、そんな状況にあってね。悔しいです。国民にね、こんな思いさせたらダメなんですよ。だって行く当てのない、慰めのないドライビングオールナイトで、この子はスピードをかっ飛ばして途中で事故って死ぬしかないんですよ。そうなってね。で、結局この子はね、死ぬか、あるいはもう社会をもう捨ててね、利己主義に走って金儲けに走るとかね、犯罪に走るとか、あるいは反社になるとか、あるいはもう引きこもるか、あるいは自殺しかないんですよ。それを作ってるのは片山さつきさん、個人ではなくて、片山さつきさんの発言の裏にある政治の論理、与党の論理なんですよ。はい。で、この支配が潰せないという、せいぜい尾崎ができるのは窓ガラスを壊して叩いて回るしかなかったじゃないですか。そうですね。はい。今ね、日本はね、本当にね、潰れかけてるんですよ。片山さん、ぜひそれ分かってください。週刊クライテリオン、藤井聡のアルガママラジオ。KBS 京都からお送りしています。グループでのご旅行に、学校の遠足に、毎日欠かせぬ通勤通学の足として、大規模イベントでの送迎に、観光バスからシャトルバスまで北港観光バスはあなたのご要望に最適なプランでお答えします。詳しくは北港観光バスのホームページへ。今日もどこかで心が触れ合うあなたとバスの素敵な出会い、北港観光バス。北港は北港。人と人を心で結ぶ総合物流企業、大阪運輸倉庫株式会社は創業80年、大阪の摂津堺の営業所をはじめ、関西に実に20以上の営業所と倉庫のネットワークでお客様の大切なお荷物を日々責任を持ってお預かりしお届けしています。京都市側には久美山、宇治、東近江、立東の営業所もその役割を担っています。大阪だけじゃないんだ。パートアルバイト正社員募集中、大阪運輸倉庫で検索。ではそろそろ終わりの時間が近づいてまいりました。はい。まあ、今日のね話は番組見てらっしゃる方はそうだったなと思い返していただいてもいいし、はい、見てらっしゃらない方もねたくさんおられると思いますけど、うん、まあ、そのあたり僕ツイッターとかフェイスブックとかでちょこっと書いたりね、あとメルマガで書いたりとかしてるので、それまたこのラジオに合わせて一緒にご覧いただいて、でこの状況ね、はい、その尾崎豊のような子供たちがね一人でも二人でも減らせるように、うん、この時代全体にね、未来があるようにするためにはね、はい、この腐り切った与党議論っていうのをね、この嘘と建前と保身の塊の腐敗したね、コラプションって英語で言いますけど、コラプスしたね、もうコラプションの塊の与党の議論を変えていくしかもうしょうがないんだ。そうですね。うん、だから考えてくれる人を増やすためにこうやってラジオでも話してますし、はい、で雑誌も出してるんでね、まあ、うん、僕としては、雑誌も読んでもらって、僕の雑誌だけじゃなくていいんですけどね、いろいろと考えて、うん、どうしたらいいのかをね、日々考えてもらいたいなと思います。うん、それぞれしっかり意見をね、うん、持っていくべきですね。持ってもらいたいなと思うんですよね。はい、では表現者クライテリオンの最新号ですが、うん、書店あるいはインターネットからぜひご購入をよろしくお願いいたします。ホームページからは1割引きお得な定期購読もご利用いただけます。また番組では藤井編集長への質問やご意見お待ちしております。メールアドレスは fuji@kbs.kyoto です。よろしくお願いします。本当にたくさんのメッセージありがとうございます。それでは編集長、今夜もありがとうございました。はい、ありがとうございました。それではまた来週月曜午後9時半まで。さようなら。
この番組は日本タクシー株式会社、大阪運輸倉庫株式会社、北港観光バス株式会社の提供でお送りしました。